こんにちは、クラウノです。今回の野田は今日も考えるはこちらです。業界地図2022年、図解ですね。家具業界の、全体的なボリューム、売上高を含めて、その辺をちゃんと、ちゃんとというかざっくりご紹介できればなと思います。それでは行ってみましょう。日本の家具業界の全部の売上高、これはですね、まず全体ですね、総アマウントはだいたい1兆です。極大解釈して、例えばそのファブリックも入れたりとかカーテンとか、あるいはそのに、ホームセンターで売ってるような、例えば電動ドリルとか、ああいうのも家具として入れ込んでいったら、1.3 兆とか、いろんなその解釈あるんですけど、大体1兆円ぐらいじゃないかなって、家具に関してはっていうふうに言われています。はい。で、この本で、これによるとニトルホールディングスが7169億です。だから1兆円の7169だから、まずやっぱ驚くべきことは、71% の日本の家具の売上高っていうのがニトリですってことですね。すごいことですね。だから要は日本人だけじゃないけど、日本で売れている家具がもうほとんどニトリさんですっていうことですね。でニトリさんって確か2032年度を目標に3兆円を越していこうっていう、そういう計画があるらしくて、IKEA さんが世界中の全売上高が4兆超えてたんで、それにどんどん近づいていく数字っていうのを追いかけてるらしいです。もう3兆とか4兆とかになるとちょっと想像がなかなかしづらい数字になりますよね。はい。で去年の、ニュースとしては、島地を傘下に入れたというニュースが、大きく報道されました。それを踏まえて、だから結局、島中は島中でホームセンターを展開し、ニトリはニトリで家具を展開していくっていうふうには僕はやっぱりならないと思っていて、やっぱり、そもそもニトリさんって関東圏弱かったんで、島中は関東圏強いので、おそらく島中という名前からニトリっていう名前に切り替わっていくんだろうなっていうふうに、勝手ながら、一個人の意見としてはそんな想像をしています。どうなるか分かりませんが、全部ニトリになっちゃうんじゃないかなって、僕なんかは思ってます。はい。で、もう一つ去年のニュースで大きかったのは、大塚家具が、ヤマダ電機の子会社になったと。これで四季報というかね、業界から上場会社の、名前からは消えていったっていう、そういう話になります。これもね、どういうふうになっていくか分かりませんが、ヤマダ電機の中でね、やっぱり家具の業態っていうのもどんどんいろいろアグレッシブに進んでるみたいですから、それはそれで、ちょっと寂しい話かなって僕なんかはすごく思いますけど、大塚家具はね、やっぱり高い家具をしっかり頑張って売ってらっしゃった販売店だったんで、やっぱなくなっちゃう、なくなってはいないんですけど、やっぱりこう名前がね、どんどん、話題性がなくなっていくっていうかね、最近あんまり聞かないんで、ちょっと寂しいなと思ってます。で、あとは黒曜、岡村、伊藤木、この辺ね、2020年度決算、21年度決算、20年度決算なんですけど、それぞれちょっとばらけてるんですけど、みんな落ちてるのが気になりますね。なんかね、オフィス家具がね落ちてる、黒金工作所も落ちてる。だから結局どういうことかっていうと、そのコロナで、オフィス系は伸びるんじゃないっていうふうに、言われてたんですけど、ちょっと1年ぐらい前の、結局、決算数字になるんであれなんですけど、全部下矢印が、オフィス家具にのその会社についてるのはちょっと不思議だな。でもやっぱりそのいわゆる、街中のオフィスがどんどん縮小になってるからじゃないかなと思います。新しくその、事務所を作りましょうとか、オフィスを作りましょうっていうものがこう案件自体が少なくなってるのは確かだと思うんで、それで少なくなってるのかな。でも結局それで、例えばその個人の家
にそのオフィスが、散らばっていくことになると思うんですけど、で、まあ、それでオフィス家具がまた息吹き返すのかな、まあ、個人まで追いかければかな。でもコロナで自宅待機になりました、自宅でオフィスにしていきましょうみたいな、まあ、形が広がっていく中 で個人が家に、仕事場を設けましょうって言った時、それオフィス家具使うかなっていう話はありますよね。それこそニトリで買うんじゃないっていう、オフィスの、まあ、テーブルだったら別にオフィスで僕らがいつも使っているようないわゆるザ・オフィスのテーブルじゃなくてもいいわけじゃないですか。普通の、簡単なテーブル、ダイニングテーブルのちっちゃいやつとかでもいいわけだし、そっちの方が安いし、なんかあとはその椅子とかも岡村とか、伊藤木とかの、ガチャガチャメカニカルなああいう椅子でなくても普通のダイニングチェアでいいわけじゃないですか。まあ、そういったところでもしかしたらですけど、一般的にはオフィス家具って、ウィズコロナで、個人の家が事務所化されてオフィス家具も上がっていくみたいな、そんな予想が実はあるんですけど、もしかしたらそっちに今みたいな理由で行かないかもしれません。まあ、それはすいません、それも勝手に僕が思っていることですけど。あとカッシーナ XC が下がっている。でもこれも2020年度12月の数字なので110億円ですね。どうなのかな。でも確かに最近カッシーナさんってあんまりこう話題を聞かないというか、いやまあそれは耳に入ってないだけかもしれない、ちょっと分かんないんですけど、確かにあんまり元気がめったなこと言えないですけどね、あれなんですけど、まああんまり聞かないかな確かに。ただ実際2020年度2021年度の、まあ、この数字のその結果を見て今こうやって話してるんですけど、でしかも上場企業の話をしてるんですけど、非上場企業で主だったところで言うと、東京インテリアさんとか、まあそうかナフコさんとか、ちなみにさっき言った黒洋の中にアクタスさんって、アクタスの親会社って黒洋さんなんですけど、アクタスが170億で、まあ、横ばいで、ナフコは上がってるのかな、でイケアが横ばいって感じですか。でカシーナが今言ったように下がっていて、三沢さんも横ばいという感じか。まあね、結局ねこうやって見ると全部下がってるか横ばいですね。でも一つ付け加えて言うと、まあ、例えばこのロッシュボバーだったりエリアだったり、あるいはまあ、この東京都内の、高級家具ブランドはいろんな人たちの話に耳に入ってくるんですけど、経営者さんたち の上がってます、まあ、明らかに去年も今年も、一昨年もかな、少しずつ上がっていってる。で、すごく上がってるとかガッと上がってるっていうのは肌感覚としてはありますね。まあ、実際こういうふうに上場企業じゃないんで数字とかは出てこないんですけど、そう、まあそんな感じですかね。まあちょっとおさらいしますと、日本の全売上高、家具の売上高は1兆ですと、そのうちの 71% がニトリですと。で、コロナ時代の中でオフィス家具がなんか下がってる、売上高がどんどん下がってるなっていうのがちょっと気になるかなっていうのと、あとそれから、まあ、肌感覚としては非上場のその、高級ブランド、東京の高級ブランドは上がってますっていう、まあ、ところですね。もっと要約すると、ニトリと東京の高級家具ブランドたちは上昇していて、それ以外の家具業態、家具会社さんたちは横ばいか下がってる。まあ地方も含めてね、まあ地方は下がってると思うんですけど、横ばいから下がってる。ナフコさんが上がってるっていうのは、まあニトリと同じ部類の上がり方なんじゃないかなと思います。はい、なんとなく日本の家具業界の売上高、本当にざっくりお話しましたけど、掴んでいただけましたでしょうか。まあ、細かいところはね、指揮法もそうだし、まあ、ネットでググれば上場会社の数字はもういつでも見ることができるんで、興味ある人はぜひ見てみてください。はい、そんなわけで、今回は、こんな形で終わりにしたいと思います。はい、次回のまた動画でお会いしましょう。さよなら。